山田です。ただいまですね、17時40分ですね、火曜の17時40分でございます。はい、本日6月の23日なんですけれども、スポットライトアワーがございます。はい、今回のスポットライトアワーはピッピですね、ということで、まあピッピの色違い狙いのね、皆様、やっていくタイミングかなと思うんですけれども、まあちょっとここ最近ですね、まあ僕がですね味を占めているシリーズがございまして、シャイニー山田というのがね、いるんですけれども、前回ですね、ちょっとミネズミの色違い出すことができなかったんですよ。で、敗因を考えたんですよね。再現度かなーと思ったんです。ちょっと、いや、まあ見ていただければね、前回のね僕がシャイニー見ていただくとわかるんですけども、ミネズミってさ、色違い、まあ、全身の色も変わってるけど、どこが一番変わってるかっつったら目だったんですよね。実は前回ね、本当はね、カラコンね、買いたかったんだけども、なんかあれって無理らしいね。なんか普段、なんか、いきなり行って買えるものではないみたいな。行きつけの病院とかそういうやつをね、一応開示しなきゃいけないらしくて、サクッと手に入らなかったんですよ、前回。うわーと思ってね。まあ、体染めりゃいいってもんじゃねえなと思ったわけですよ。ということで今回はですね、ちょっと、再現する部位をちゃんとやろうと、ピッピ、まあパッと見てね、どこが色違ってるかなって思ったらですね、やっぱお耳ですよね。ここちょんって、ここがさ、普段そんな別に黒っぽいけど、ここ緑になってるじゃん。あ、それだなと思いまして、ということで、じゃあちょっとですね、今からですねピッピ再現を、やってみようかなということで、今回準備したのが、まずはい、ウルトラハードのまずヘアスプレーですね。続きまして、こちら、はい。はい。髪の毛をですね、ワンデイでね、染めるやつ。はい。なんとなく分かってきましたね。はい。それではやっていきましょう。どう固めようかね。こんな、こういう感じか？これでいいか？ちょっと毛を。まあ今はね、ある程度毛量がございますので、ちょっと、頑張っていくわ。ここを、こう。こういうこと？あ、だだっ！アクス！どう？どうどうどう？こういう感じでどう？こういう感じでどう？こういう感じでどう？あ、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 いけんじゃん、いけんじゃん、いける、いける気がする。お？お、後ろだな。だいぶ後ろだな。そうじゃねえだろ、お前。そこじゃねえだろ。もう、もっと上に、汚な、ビタビタ。こう。あ、こ、前、前。ここ、あ、ここいいわ。これいいわ。これでいこう。この辺。これで固めます。あ、いけんじゃないこれ。いけそう。へたってこないようにね、周りもちょっとこう、しっかりやっていこう。いいね、いいいい、きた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 。で、じゃあ続きいこう、こっちだ。うわーし、うわー、いけそう。ではこの状態でこいつか、エイリアングリーンっていうやつ。いくぜ。おお、すげえ緑だぞ。おお、うーわ、めっちゃ緑。すっごい。はい、完成です。はい、ということでですね。一旦、髪型は完成しました。で、本当はですね、顔はね、ピンクにしようかなと思ったんですよ。で、顔に塗るね、そのピンクのフェイスペイント？一応購入してたんですけども、ちょっと、Amazon さんから届かず、間に合わず、多分今日の夜とかになるのかな。はい、という状態になってしまいました。残念でございますね、これはね、とてもね。まあ、一応ね、今回のピッピのための、染めるのはね、できましたので、はい、これでやっていこうかなと思います。さあ、始まりました！スポットライトアワーシャイニー山田ピッピバージョンが、今回はピッピの緑つのあのシャイニーを出してやろうじゃねえかと思っております。前回前々回フェイスペイントで基本的に全身塗っていました。しかし今回はですね、ここのみ、顔は普段の山田と同じですね。ということでこのテンションが前々回前回よりもちょっと恥ずかしい。でも今回もやっていきます。シャイニー山田、やってくぜ。おー、卵。それではピッピバンバン触っていくぜ。はい、まずは1匹目のピッピ。あー、
No shiny。 しかしピッピ、俺はお前の姿が、お前のその存在がとてもとても大好きだ。いいかい、君がシャイニーかどうかなんてものは僕にとってはね、もうさまつなさまつな出来事なんだよ。シャイニー山田はシャイニーを求め、しかしそれ以外のポケモンも求める、そんな存在に私はなりたい。さあ、あピッピー。はい、一匹目のピッピー。あ、砂ちょっとあれだね、欲しいから、ちょっと星のかけらも砕いておこうね。ない、ちょ、こいつタップしたね。はい、二匹目のピッピー確認していこう。レッツゴー。社員内。社員内ですね。はい。社員内ピッピーでございます。はい。角が通常の色ですね。僕は思うんですよ。色違いのピッピー。彼はですね、まあ、彼か彼女かわかりませんけれども、やっぱね、まあ、割と見た目が違うということをですね、ちょっと気にしてるんじゃないかなと思うんです。でもね、僕はそんなシャイニーピッピに言ってあげたい。どんな色のピッピも、ピッピだ。そう、これは色違いのピッピを探すという行為でありながら、そのピッピをね、救済してあげると、そういう行為にも繋がっ、さあ、ここまで何匹ものね、ピッピを救ってきました。色違いのピッピ。シャイニーピッピをこの後迎え入れるためにね。でもここまでやっててちょっと、そういえばそうだったなって気づいたことがある。ピッピって、ちょっと、捕獲率?捕獲の難易度、高いんだよね。リングが、少しピンクとか、黄色とか、そっちより CP も高めなんだよ、今ゲットしてるのが。ということで、ボールの消費がちょっと今日は激しい。でも、だからといってね、じゃあピッピを捕まえるのを諦めんのかと。手抜くのかって話よ。ポケモンと、道具。どっちが大事?俺はポケモンだと思うよ。道具は壊れたらまた直せばいい。でも、ポケモンは、壊れてしまったら、終わりなんだよ。人間と同じなんだ。ポケモンと人間も同じなんだよ。だから、人間に対してと同じように、ポケモンにも、優しくならなきゃいけないんじゃないのかって僕は、シャイニー山田はそう思うんだよ。喋ってる間にピッピ開かないかなと思ったけど、ヒメグマしかね。さあ、現在18時26分。お香からピッピ以外が、割と出てしまっている。またうちの周りはソースが少ない。シャイニー山田ちょっと考えました。ちょっと考えた。前回同様、何かしらの策を講じなければいけない時間かなと。で、今回ちょっと僕は考えました。ピッピ、一体どこにいますか?原作だと、お月見、山。そう、山にいるんですね。今僕がいるのは、平地です。山じゃありません。ということで、ちょっと今から僕は、秘策をね、ちょっと今から、使っていこうかなと思います。少々お待ちください。あ、ピッピ出てる。ちょっと一回タップだけして、ノーシャイニー。次行きましょう。はい。まだちょっとね、わかりづらいかもしれませんね。バックが今、グリーンバックとなりました。このグリーンバックという代物を使うとですね、背景を好きに変えることができるんですね。そうです。ピッピの本来の生息地である、お月見山、いや、山?これを、もうこの場所に投影してしまおう。山をここに作ればいいんですよ。グリーンバックを使って、山を呼び出す。これはもう色違い確率大幅アップとなり得るんじゃないかなとシャイニー山田思いました。さあ行ってみよう。このグリーンバックを山に変えさせていただきます。はいとはいとはいと。さあ背景は今山になっているかな。おそらく気が利く安くんがダヨちゃんが背景を今山にしてくれていると思います。ということで、じゃあこの状態で残りの30分、みっちりピッピをゲットしていこう。さあ来いピッピ。わかったわかった。お前も色違いピッピを迎える会に入りたいんだな。来いよ。さあピッピ。そんな出てないで。ボールから出たりしないで。ほら。わかったよ。スーパーボールがいいんだな。1揺れ、2揺れ、3揺れ、ウェルカム。お前も仲間になれ。よーし。光んないねー。通常から
あー、光らない。うん、光らないなー。さあ、ただいまの時刻18時55分、スポットライトアワーが終わるまであと5分となりました。色違いピッピがなぜか来ない。僕はたくさんのピッピをゲットして、彼らと一緒にシャイニーピッピ、緑っつのピッピを迎え入れるつもりだったのに、なんでだ、なぜ出てこない。君も普通のピッピ、気持ちか。いや、でも気持ちの中ではもう色違いピッピのことしか僕は今考えていない。もう彼か、彼女かわからないけども、今俺はもう心の中は色違いピッピのことでいっぱいなのに、何が足りないんだ。あ、あー来ない。18時58分、あとチャンスが2回しかない。我が家の周りのソースからはポケモンはもう出ない。お子を頼みです。ナイスピッピ、ナイスピッピ、ナイスピッピ、うん、通常ピッピ。ラスト1分となりました。果たして今回のシャイニー山田はシャイニーピッピを最後に引き当てることができるのか。今お子で出ているこのピッピがおそらくラストチャンスです。チェックしていきましょう。いでよシャイニーピッピー。はい、通常カラーでしたので、今回も、シャイニー山田は敗北ということとなりました。前回と今回、あれあれおかしいな、おかしいな。初回はね、すごいすぐ出たんだよ。おかしいな。これだとね、ただただ今日は髪を染めただけの人になっちゃいましたけども、あ、19時になりましたね。はい、お疲れ様でした。はい、どうもどうも、お疲れ様でした。はい、シャイニー山田、色違いを出せるかどうかの確率がですね、1回目は 100%、2回目 50%、今回で 33.3% と、愛になりました。はい、キャラクターもね、もうどちらかというと素の方にね、それ近づいちゃいますよね。はい、つうことで、またはい、スポットライトアワーで色違い実装済みのやつがいたときは、またなんか頑張ろうと思います。もうなんかグリーンバックとかにね、してたけどね、なんか分かんなかったね。何だったんだろうね。うん、こう、まあ、ね。今日は、じゃあ、もう、ここで終わろうと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。もう、全然、グッドボタンとかいいんで、全然いいんで、はい。じゃあ、またね。髪の毛落としてきまーす。